どうもエルザです。それではオーチドックスレギオンやっていきたいと思います。さて今回はハウスでナウトに会えということで会いに行くか。あとは今回からちょっとラジオの音とかを消してますんで BGM がなしとなります。まあ BGM といってもほとんど流れないんでね。はい、じゃあここはさすがにできないですね。思考が持つ潜在能力を最大限に発揮させるのです。早速希望者リストに登録し、共に未来を築いていきましょう。ハイジャックして、はいはい、やっぱあれか、ここは雲ちゃんか。お、下行けたのか。どうしたに降りて、結構はそこにあるね。そしたらトラップ張って、あーいいね、あーこれいいねこういうマスク好きだな、地味にね。違う、さあ書類ゲット。出口か。命令リストに登録すれば、デイブレイク開始とともに新しい情報が届きます。簡単な手続き一つで永遠の自由が手に入ります。思考が持つ潜在能力を最大限に発揮させるのです。早速希望者リストに登録し、永遠の寿命ね。デイブレイク君の私たちの未来、光り輝く明るい未来です。んで、ブロカテックは AI イノベーションにおいて世界一を誇ります。これまでにロンドンのタクシー自動化やオプティクへのバグリー導入などを実現してきました。そして今回は全く新しい試みに挑戦したいと思います。テクノロジーと人間性は広い一体であり、デイブレイク計画の中核です。世界を悩ませる問題から引き離れるチャンスです。今はまだ光が見えないかもしれません。この上か。新しい社会を創造していくのです。平和と革新、愛と繁栄の社会。命令のリストに登録すれば、デイブレイク開始とともに新しい情報が届きます。簡単な手続き一つで永遠の自由が手に入ります。思考が持つ潜在能力を最大限に発揮させるのです。早速希望者リストに登録し、共に未来を築いていきましょう。さあハッキング成功と。
ラウト？うん、来たんだ。今大丈夫？え？あ、こいつ？うん、行き違いがあって気にしなくていいよ。そうで、送ったメッセージだけど、ちょっと調子に乗りすぎてた。静かにしてよ。ちょっとデカめの仕事なのね。うちの一般ユーザーには向かないやつ。今回はやばい。いつもと違う。危険なの。誰なの？それでね、教えてもいいんだけど、信用ないし、でしょ？で、404の仕事、そっちに回すね。お互いを知るとこから始めよう。何をされても仕方ないという証拠はどこにあるの？うん、だよね。当然の質問だよね。大丈夫。ちゃんと調べたし、問題なのは明白だから、そっちもちょっと調べたらわかるよ。ここも、世界も、もっとマシな場所にできる。さて、そろそろ行くね。マヌケが起きたら面倒なことになるし。じゃあまた。罠ではありません。どうやらこの卑劣で好戦的かつ謎に包まれた女性とは潜在的協力関係にあるようですね。サマセットハウスを出た後でこの件について話し合いましょう。いいアイデアね。どうしようかしら。隠すのがうまいのかもしれないけど、彼女からゼロで一歩差は全然感じられないな。ちょっとおかしなとこはあるけど、一緒に仕事する分には文句ないと思う。どうかな。あなたが経済ハクティビストになるということであれば喜んでサポートします。いずれにせよ私には選択肢がありませんので。さあ、ネクサスタワー、ここか。やっぱ遠いな遠いな。んじゃちょっと移動してこよっかな。さあ、近くまで来たね。中か。よし、行きますかね。なんかすごい白黒の服が多いね。着いた。よくやったね。今回の仕事の内容を伝える。ネクサスタワーにアルビオンが使ってる量子コンピューターがある。大事件に対する市民の反応をシミュレーションしてるんだ。大量逮捕、国外退去、爆破事件みたいなね。単純ね。アルビオンはこれを使ってどこまで許容されるのか試しているのよ。胸クソ悪いやり方よ。あんたたちには量子コンピューターを破壊してもらいたい。それだけ。コンピューターの破壊ね。了解。おー、バイクあるじゃん。いいね。さて、たまには中に入って大暴れしますか。ああ、そういうことね。セキュリティはどうなってるの？この隙に入れなくはないって感じだね。異常を報告しないと。大変！侵入者だよ！ドラン、捜索を開始。あれ？そうか。
意外と硬いね。よし、今回ちょっとガンガン攻めていこうか。そこは上げずに、上げて、あれも開けて、さっきまでいたんだ。いた？え、どこいる？いていていて、いたのだ。撃ってくるぞ。いや、そりゃ撃たれたら撃つよ。そりゃね、攻撃してきたら反撃しないとね。拾って、はあ、それがあるか。応援を送って。タレットね。まあ上からは来ないんだけど、これで本当にいいと思ってるのか。銃撃を受けて身動きできない。これはやばい。おばあちゃん、最後が最後が滑り落ちていったね。死亡と。さあどうしよっかね、工作員ね。どうも。まあそうだよね。ピリピリしてるな。さっきおばあちゃん暴れたからね。タレットやばいね。よし、よし、オッケー。いて、そっちもあんのか。ああ、後ろも爆発するってことだね。気になったのは、おばあちゃんの亡骸があるかだけ見たい。はっ、銃だけ。マジか、切ねえな。
よし、OK かな。チェックポイントは上か。緊急通信、位置情報を送信、現状を報告せよ。まあでもね、多分いないんだよね。もういないんだよね。おばあちゃんのおかげで。いやー、最後の勇士だったか、あれが。ヒョウ柄がね。あなたには才能がありますね。次のステップはナウトからの連絡待ちです。まずはそこから離れましょうか。現在地での待機は愚策です。うん。最高、信頼を築けて何よりだよ。調査中の仕事見せたいな。GBB へ行って、すぐに見つかるから。んじゃ、その前に、クロークが意外とそうでもなかったんで、ほい。テックポイントをね。さあね、上がって、さらに上がって、まだ上がる。折り返してー。いや、あー、その上か。まだ上かったんだね。あそこか。AC。その上にはどうやって行くのか。さすがに登れぬか。いや、いけそうだね。よし、蹴った。これ本来の生き方なのかがちょっと分かんないけど、まあ気にせず。いや、無駄な労力だったかもしれない。無駄な労力だね。どうやってあの穴入るんだ？壊れた、もしかして。マジか。そうなると、こっから投げ入れた方が早いって感じかだね。よし、ちょっと待機しよう。
チェックポイントゲット。よし、じゃあとりあえず出ようか。ちょっとね、残念な結果にはなってしまったけど、今回でおばあちゃんは終了と。いや、なかなか難しいところだね。となるとあれだね、次なる キャラを見つけていかないとね。ステージマジシャン、懐中時計。これすごいよな。さあ、ミッション確認してみようか。これだね、ジンを採用しよう。次回これいこっか。はい、ということで、ここね、ご視聴ありがとうございました。ちょっとね、おばあちゃんが、大事なおばあちゃんを失ってしまったけど、まあまあ、新たなる資格を手に入れいきますか。ということで、ここね、ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあ、またね。